The most well-known V-shaped UFO phenomenon was the Phoenix Lights, which were a mass UFO sighting which occurred in Phoenix, Arizona and Sonora, Mexico on Thursday, March the 13th, 1997. Lights of varying descriptions were reported by thousands of people between 1930 and 2230 MST in a space of about 300 miles or 480 kilometers from the Nevada line through Phoenix to the edge of Tucson. よく知られた V 字型 UFO といえば、1997年3月13日の木曜日にアリゾナのフィニックスに現れた UFO ということになります。その UFO はなんと300マイルにわたって午後7時30分から10時30分にかけて何千人もの人々によって目撃されました。広し林浜松市ジャパン。世界中で V 字型 UFO が目撃されています。火星上空でもその写真の中に映り込んでいました。今ご覧いただいているのはその V 字型 UFO ということになるわけです。もう一度3倍スロー、あるいは3分の1スローで皆さんにご覧いただきます。今左上から下に光が流れていきます。で、この画像はですね、よく知られた画像であり、望遠鏡の中に偶然映り込んでいた V 字型 UFO ということになります。このタイプの V 字型 UFO は 100% 存在します。皆さんが道路で見かける自動車と同じように 100% 存在します。それはともかくも、今この V 字型 UFO が空を飛んでいます。アメリカの新型航空機ではないかという説もありますが、私とワイフはこれと同じものを今から40数年前に目撃しています。今このような形でこうして V 字型 UFO を見られるということは、私たち夫婦にとっても大変嬉しいことです。がそれだけではありません。2016年の11月28日午前6時10分から15分前、私は今行くよという声に呼び出されて外へ出ると、間近にこの V 字型 UFO を見せてもらいました。 100% というのはそういう意味です。で、その V 字型 UFO は世界中で、そして月面上でも、そして火星でも写真に収められています。で、こうした V 字型 UFO がですね、何を意味するかですけども、私は何かの偵察、もしくは調査、もしくはひょっとしたら観光旅行のようなことをしているのではないかと思います。ともかくもこうして並べてみるとですね、 V 字型 UFO というのは、まあ、はっきり言えば今時珍しくも何ともないということになります。右上2つはオーストラリアで写真に収められた V 字型 UFO です。右はカリフォルニアのフレスノの目撃者が描いた絵です。左は私が1972年か3年に目撃した UFO です。左下、その左に書いてあるのが
大分県日田市で目撃された UFO です。そしてその右が大阪で目撃された UFO です。そしてその上中段左にあるのが、これが火星上空で撮られた写真であり、その右が月面上で今見られる UFO ということになります。そして左一番上がですね、私とワイフが目撃した UFO です。続く動画の中で UFO の存在を証拠を添えて証明します。どうかご覧になってください。 Bye for now。The National UFO Reporting Center is an organization in the United States that investigates UFO sightings and or alien contacts. National UFO Reporting Center has been in continuous operation since 1974. It was founded in 1974 byRobert J. Grebel. It has cataloged almost 19,000 reported UFO sightings over its history, most of which were in the United States. In addition to record keeping, the center has provided statistics and graphs to assist others looking for information.Slate published an interactive graph published by Davenport, which showed the density of sightings relative to an area. 合衆国国家 UFO 報告センターは UFO の目撃情報やエイリアンとのコンタクトを調査する組織である。国家 UFO 報告センターは1974年以来現在に至るまで継続的に活動している。創立者はロバート・ J ・グリブルである。すでに9万件以上もの報告が寄せられ、そのほとんどが合衆国内部のものである。報告の保持のみならず、センターは統計やグラフを用意し、情報を求める人の援助を行っている。ダベンポートによって発行されたグラフの中には、UFO がよく目撃される地域の頻度がグラフによって示されている。広林浜松セリージャパン。今ご覧いただいている画面が USA の国家 UFO 報告センターの最新の、つまり2017年5月13日現在の報告書です。こうした UFO の報告書を見ているとですね、はっきり言えば今時 UFO など珍しくも何ともないということになります。ただ大変興味深いことはですね、 UFO の種類の多様性ということになります。例えば人間が作るものは用途に応じてその共通性が見られるものですが、こと UFO に関してはその共通性があまり見られないということですね。大きさもまちまちです。つい2ヶ月ほど前、イギリス在住の視聴者の方からいただいた報告によれば、それは V 型 UFO であったわけですけども、幅が数マイル、つまり数キロ以上はあったというのです。その一方で、ブラジルのコラーレス
UFO 襲撃事件の時に現れた UFO は直径が2センチ程度であったと言います。しかもその2センチ程度の UFO は平気で壁をすり抜けて家の中に入ってきたというのです。で、大切なことは UFO を見たとか見ないとかいるとかいないとかそういったことを議論するのではなくて、こうした事実を積み重ねてそれを理論化し、その理論から未来に向かって役に立つ教訓を導き出すことではないでしょうか。否定のための否定する人たちに構っていてはですね、私たちは前に進むことができません。つまり静かにそっと放っておいてあげるということです。ただ驚くべきことはですね、合衆国政府は一方でエイリアンおよび UFO の情報を徹底的に隠蔽しながら、他方でこのような国家 UFO 報告センターなるものを立ち上げ情報を集めているという点です。その裏でその両者、つまり情報を隠蔽しようとする組織と情報を集めている組織が何らかの関係があるのではないかということは十分疑われます。関係があるのかないのか。で、先ほど少し説明しました UFO 目撃頻度なる図がですね、別のサイトで公開されていますので皆さんにご覧いただきます。これが UFO 目撃頻度を示す図です。当然人口密度が高ければ高いほど報告が多いということになります。で、それを比較するために左下がですね、夜の合衆国の明るさを示したものです。明るいところほど人口密度が高いということになります。そして今太陽のマークが出てきましたが、これは光ったり、光線を放つ UFO です。その下が円形、つまり円形の UFO、 三角形の UFO、 ずっと年代を追いかけてですね、現れる、数報告例の多いのをこうしてグラフ化してあるというわけです。その下が形の不定形なもの、それからディスク型の UFO、 あるいはオーバル型の UFO というふうに示してあります。このグラフを見ればですね、どんな UFO がよく現れる傾向を示しているかがわかります。他にもいくつかの信頼がおけるサイトに紹介されている UFO を皆さんにご覧いただきます。これはメールオンラインの中で紹介されている UFO です。ISS が偶然捉えた UFO ということになります。これに対してですね、これはいわゆるゴミであると、そのように主張している人が多いのには驚きます。広い宇宙空間でゴミが ISS と並んで飛ぶなどということは確率論的にもありえないことです。先にも言いましたが、 UFO は多様性に富んでいます。つまり形がないということですね。これもその中の一つということになります。がその一方で大変 UFO らしい UFO というのも存在するわけです。いかにもいかにもという形の UFO です。この UFO については以前検証したことがあります。機体に何やら模様のようなものが描かれているのがわかります。あるいはいわゆる葉巻型の UFO も目撃されています。巨大であると言われています。大きさが数百メートルから数キロ以上あると言われています。
が、ここでは円形の UFO に的を絞って考えてみたいと思います。まあ、こうした円形の UFO というのは地球各地で目撃され、かつ写真にも撮られています。これは ISS が捉えた UFO です。次のコマの中で瞬間それが現れますから注意してください。3、2、1、現れましたね。で、これを5倍スローで皆さんにご覧いただきます。ちょうど中心部あたりですね。注意深くご覧ください。この矢印のところです。今それが現れてきます。近づいてきたというよりは、まあ現れてきたという感じの現れ方ですね。これは UFO の特徴でもあるわけです。消える時もですね、遠ざかって消えるというよりも周りの様子に溶け込むかのように消えていきます。現れる時はその反対ということになります。で、これは何かということです。で、もう一度先ほどの動画を見ていただきますけども、拡大してみました。で、このような物体 UFO が見えます。で、このままでは見にくいですから、明度を上げ、コントラストを上げてみます。この丸のところに注意してください。拡大してみました。そして私の方で明度を上げたりコントラストを上げたりしてみますと、このような物体が浮かび上がってきます。これだけ見るとですね、円形かそうでないか分かりにくいのですけども、今まで集めた資料と照らし合わせてみますと、これもまた円形の UFO ではないかと私は判断しました。これが今皆さんにご覧いただきました UFO です。これが先ほど紹介しました UFO ですね。これもそうです。で、一方月面上ではこのような UFO がアポロ計画の途中で捉えられています。中央下が UK のウェールズの警察が赤外線カメラで捉えた UFO です。そして右が、ISS が2014年に偶然捉えた、ISS のですね、固定カメラが偶然捉えた UFO です。色を落としてみると、これら6機の UFO は似ているというレベルを超えて同じということになるのではないでしょうか。ということは、左上の UFO もやはり円形 UFO ではなかったかと判断しています。ということを知識に入れて、続く動画をどうかご覧になってください。 Bye for now. For skeptical people, here I show you its proof and evidence of the existence of aliens. 否定派、懐疑派の皆さんへ、エイリアンの存在を示す証拠と証明をお見せいたします。左の写真はアポロ計画の過程の中で偶然写真に写り込んだ UFO です。右の写真は ISS 国際宇宙ステーションの固定カメラが偶然捉えた UFO です。そして中央の写真は UK のウェールズの警察がヘリコプターから偶然捉えた UFO です。これら3社は同じです。この事実を皆さんはどうお考えになりますか。が、それだけではありません。これら3枚の写真と
ベリー・マイヤーが撮ったとされる UFO の写真が一致しました。これがベリー・マイヤーが撮ったとされる写真です。そして ISS の固定カメラが捉えた UFO の写真です。順にこれらの事実をこの動画の中で説明します。Correction of my mistake. 間違いの訂正。この絵画についてブルガリアのアレキサンドラ大聖堂というふうに発言していますが、正しくはイタリアのサンタ・マリア・マジョリナ大聖堂です。The truth is out there. The X-Files is a mystery science fiction. It means that the truth of these mysteries are somewhere but hidden. More specifically, the quote applies to alien life. Some people think that aliens are out there and that.Finding them would be finding the truth. Yes. Some of this proof may be hidden by the government or other powerful people, but Madara in X-Files believes that the answers to these questions can still be found. The truth is out there. This is Fox Mulder's most important belief.You may know he believes that his little sister Samantha was abducted by aliens when he was young. His entire life has been dedicated to finding out what really happened to her. X-File 真実はそこにある。科学空想小説のタイトルです。X-File という映画にもなりました。つまり、真実はそこにあるのだが、それは何らかの理由により政府もしくは力のある人によって隠されているというわけです。それがそのまま小説のタイトルとなりました。で、X-File の中の主人公のマドラーは、失踪した妹を探しながら、その真実を求めて戦い続けます。テーマはエイリアンや UFO に限らず、あらゆる種類の超常現象に及びます。エイリアンによる人間の誘拐、つまりアブダクションもその中に含まれます。で、今日のテーマは、月面上に現れた UFO です。ここに紹介するこれらの写真は、NASA のアポロ計画の過程で偶然映り込んだ UFO の写真です。私の方で信憑性の高いものを選んでみました。これらの UFO 写真は、本物なのか、それとも偽物なのか。今日はその謎解きに挑戦してみます。では画面を見ながら説明します。この UFO に注目してみます。で、実はですね、これと同じ UFO と思われるものが ISS、つまり国際宇宙ステーションの近くで、カメラに収められていました。2014年の3月のことです。これからその、動画を皆さんに見ていただきますけれども、この動画はですね、ISS の固定カメラによって捉えられたものです。まあ、この今円形、右のね、円形の中にその UFO が現れてきます。全体に2倍速にしてあります。注意深くご覧ください。で、パッと消えてまた現れてきます。まあ、チューブかご覧くださいね。で、こういうのを見ますとですね、頭の中でイエスなのか、イエスでないのか、ノーなのか、ノーでないのかという、まあ、4つの方向からの綱引きが始まります。で、この動画そのものはですね、いわゆる ISS から直接配信されている、まあ、動画ですから、偽物ということはあり得ないわけですね。まあ、いたずらということもあり得ないし、また、月面上に現れた UFO をですね、まあ、それを参考にして作った偽物ということも考えられなくはないんですけども、まあ、それはあり得ないということになります。まあ、この UFO に注意してください。
まあ、中心部に円形部があり、そして、その周りをですね、ドーナツのような形のものが、まあ、取り囲んでいることがわかります。で、大きくし、拡大し、明るくしていますと、このような形が浮かび上がってきます。まあ、これは何かということになりますけども、まあ、皆さんの後は判断ということになりますよね。これは元の画像ですけど、明るくして、まあ、ここでまた明度を上げて、コントラストを上げてみました。すると、こういう形が浮かび上がってくるということですね。これが ISS、すなわち国際宇宙ステーションの近くに、まあ、2014年の3月に現れたということです。そして全体としてですね、動画の方を見ますと、もやもやとゆっくりと時計と反対回りにですね、回転しているのがわかります。そして光の方向を調べてみました。で、ISS に当たっている光の方向と、そしてその、まあ、太陽光線ですね。そして UFO に当たっている光の光線の方向を調べてみますと、これ一致しています。まあ、だから本物ということにもなりませんけどもね、少なくとも、偽物の可能性が少しまた排除されたということになるのではないでしょうか。で、検証してみます。まあ、左がですね、これが ISS で撮られた固定カメラによって撮られた UFO ということになります。そして右が月面上に現れた UFO ということになります。同じ写真を使ってるってことじゃないですね。違いますね。それで中心部に円形部があり、ま、周りをですね、ドーナツ用のものが取り囲んでいるってことです。そして全体にもやもやという、まあ、なんて言いますかね、霧に覆われたような感じになっています。この両者は同じと私は見ました。そして右の上のですね、まあ、側面の写真も、まあ、実はあるんですね。で、この側面の写真と同じものかどうかということをちょっと検証してみましたが、同じものと見て良いですね。形状が一致します。そこで私はこれらの2枚の写真からですね、このような、まあ、想像復元図を描いてみました。で、窓らしきものがあって、この辺、まあ、辺縁部ですね。そして、そのさらに辺縁部には、こう、また別の窓らしきものがあって、何かしら、こう、後ろと言いますかね、でこぼこした感じがします。まあ、これはあくまでも私の復元ですけども、このようなものがですね、月面上に現れ、かつ ISS の近くに現れたということになり、なるのではないでしょうか。さらに検証を続けてみます。それで、この UFO がですね、今までの、まあ、登録された UFO のどれに、まあ、一番似てるかということを探してみましたけども、まあ、この円盤系のね、UFO は珍しくありませんのし、まあ、典型的なね、まさに円盤ですよね。フライングソーサーの形をしています。そして、エジプトでも同じようなものが、まあ、壁画に描かれているわけですね。まあ、この形はまあね、オーソドックスと言いますか、一般的に見られる UFO です。そして下、これがマヤ、アステカで見つかったアーティファクトです。同じく、右がですね、アステカの、まあ、見つかったアーティファクトの表面に描かれた UFO らしきものです。まあ、これら皆形がよく似てるわけですね。が、しかし、ブルガリアのアレクサンドラ・ネフスキー大聖堂にあります、この絵ですね。この中に描かれている UFO にちょっと注意していただきたい。と思います。というのはですね、この形が似てるっていうだけじゃなくて、左下のこのビショップを見てください。このビショップについては以前も検証しましたけども、これは超等人間、すなわちコーンヘッドですね。大きな顎、そして頭が上の方に縦型の超等人間です。で、もう一つこのビショップを調べてみます。これはかなり以前に作った、私がですね、謎解きを始めた頃に作った動画です。まあ、その中でね、このブルガリアのアレクサンドラ・ネフスキー大聖堂のこの人物に注意していました。で、顔がですね、まあ、普通ではないですね。顔が真っ白ですね。超ホワイトです。で、ほっぺたが青くて、赤くて、ごめんなさい、赤くてね、頭は上に高いと。そして鼻がね、ひざけていて、そして口がなんとなくそっぱ風になってますね。で、これは私は人間ではないというふうに捉えました。そして、これはパラカスで見つか、ごめんなさい、これは超等人間の頭蓋骨ですね。これをここに当てはめてみました。そしたら、まあ、一致すると。ですから、まあ、これは超等人間だと私は判断しました。で、手が異様に小さいですしね。
それから背が高い、まあ、いろいろ、まあ、特徴、超等人間の特徴をいろいろと備えています。その、このアレクサンドラ・ネフスキー大聖堂の、この、にあるその絵の中に、先ほどの UFO と同じ形の UFO が描かれていたということですよね。ここが今日のポイントということになります。で、これは、この図、絵画はですね、修復されて、今はもっと、現在の、絵画はですね、本当に綺麗な白人の姿に描かれています。で、これが、まあ、コーンヘッドです。で、このコーンヘッドと、このビショップの頭の形が一致するということですね。まあ、こういうことです。まあ、髪の毛の薄い人ではないかというふうに判断しています。で、手がですね、異様に小さいんですよね。小さくて長いって言いますかね、そんな感じです。で、これがまあ、繰り返しになりますけども、コーンヘッドの頭と一致すると。コーンヘッドということになりますと、最近私が検証しましたけども、火星から来た人、すなわち、イギギということになります。これはゼカリア・シッチンの書いた本の中にあった挿絵です。で、これはいわゆる超等人間ですね、コーンヘッドを表したものだということを、になります。周りに言ってますか、この絵の周りに6方向の光線を持った惑星が描かれています。6方向です。すなわち火星ということになります。地球は7、金星は8ということに、8番目ということになります。ですから、これはイギギイコール火星から来た人。これはタブレットを解読してそれが分かったんですけども、このイギギっていうのは誰かと言いますと、超等人間、すなわちコーンヘッドということになりますね。まあ、頬骨がですね、異様に、まあ、大きいということです。で、眼光がですね、人間と比べても大きいということですね。目の縁が、まあ、側面まで及んでいるということです。まあ、こうした特徴をコーンヘッドは持っているわけです。頭頂頭蓋骨も人間のそれとは違います。で、これは火星から来た人ということになりますと、アレクサンドリア・ネフスキー大聖堂に書かれているあの UFO は火星人の乗り物ということになるのではないでしょうか。で、結論ということになりますけども、これは月面上で捉えられた UFO です。で、この UFO をですね、まあ、他の事実とつなげていきますと、どうやらこの UFO はですね、まあ、典型的な UFO ということになるわけですけども、この UFO は、まあ、火星からの火星人の残留組が使っている UFO ということになるのではないでしょうか。まあ今の段階ではね、あくまでもファンタジーに近い仮説ということになりますけども、まあこれで一つの手がかりを得たということになります。まあこうした UFO がですね、ISS の周りにも現れた。そして月面上でも現れたということです。そしてその、まあ左のですね、アレクサンドル・ネフスキー大聖堂にある絵画、の中の UFO とも一致するということからですね。まあ、そのような結論を私は、まあ、出します。ということで、続くビデオの中で ISS 近辺で現れた UFO を集めてみました。どうかご覧になってください。Bye for now! Let's coerce NASA into making a confession.Here is the proof and evidence of UFOs. アメリカの NASA を自白に追い込みましょう。ここに UFO の証拠と証明をお見せします。Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. 最初に ISS、つまり国際宇宙ステーション近辺に現れた5つのタイプの UFO をご覧いただきます。2014年、今から少なくとも2年以上前にですね、ISS の固定カメラが捉えた UFO です。私が知る限り5つのタイプの UFO がカメラに収められていました。で、この中の一つが本物であるなら、残り4つも本物であると考えて良いわけですね。ところがですね、この中のタイプ1の UFO と同じものが2016年の9月16日もしくは17日に UK のウェールズの警察ヘリが
赤外線カメラで捉えていました。これがその報告書ということになります。こうした UFO 検証で最も重要な点は、その写真もしくは動画の出どころということになります。がしかし、この動画は警察ヘリが捉え、なおかつ、当該管轄の警察署がですね、この動画を公表したという点で、これ以上の、まあ、これ以上しっかりとした出どころの動画はないということになります。ここが重要です。で、テレグラフやデイリーメールをはじめとする複数の海外メディアがそれを報じています。ここが重要です。ブリストル海峡上空300メートルを飛行していたところ、赤外線カメラに目視できない物体が映し出されたというと。午後9時30分ですから、まあ、目視できなかったのは当然かと思われます。で、これがオリジナルの動画です。それをじっくりとご覧になってください。で、後でもまた説明しますけども、この画像は赤外線カメラで捉えられたものです。のものです。つまりですね、見た感じ、白黒が反転しているということになります。白い部分が、まあ実際には暗くて、イコール黒くて、そして黒い部分が実際には白くて、つまり明るいということですね。まあいわゆる白黒がですね、反転してこのように表示されるということです。その点を注意してこの動画をご覧になってください。そして記事にはですね、into the wind、風に向かって飛んでいったと。つまり風船や気球ではないということですね。と同時に、まあ、ドローンでもないということになります。高度300メートル、夜のブリストル海峡の上空です。で、角度によって、まあ、このように円形になったり、まあ、三角形っぽくなったりします。で、やや角度を変えて、三角形になったりっていうところがあります。が、基本的には円形だということですね。円形の輪がですね、二つ重なっているように見えます。これが2016年9月16日。私は下に記録が残っているんですけど、そこには September the 16th、9月16日と表示されています。記事の方では9月17日になっています。2016年の9月16日もしくは17日ということになります。ともかくもこの動画が警察ヘリによって撮られたということですね。で、検証してみます。ところどころストップモーションを入れて、まあ、それがどんなものであったかということを皆さんにもご覧いただけるようにします。風に向かって飛んでいった。まあ日本的に言えば、雲に向かって、雲の流れとは、逆に飛んでいったということになるんでしょうかね。まあ要するにこれがその、まあ UFO ということになります。このあたりですと、ややこう角度が斜めになったのかなという感じがします。下に楕円形部があって、上に突起物があるように見えます。まあその都度角度を変えて飛んでいるということですね。そして注意していただきたいのは、この UFO そのものが、まあ時計回りに回転しているように見えるという点です。そして、辺縁部がギザギザとしています。そこに注意してください。まあ、こうした物体がですね、2016年の9月、
まあ、16日か17日に、まあ、UK で赤外線カメラに捉えられたということです。まあ、言うまでもなく UFO ということになるわけですけども、これと同じものが実は ISS で、その今からちょうどですね、2年半前に固定カメラによって捉えられていました。まあそれをこれから説明しますが、まずここで確認しておいていただきたいことは、この形ですね。そして、まあ、はっきりはしませんけども、周りがギザギザしていて、ゆっくりと時計回りに回転しているということです。そこに注意してください。で、このギザギザがですね、20から21個であるということは、後でまた説明します。で、赤外線カメラっていうのがどういうものかということを簡単に説明しておきます。これは、この UFO を撮られたヘリコプターではありませんけども、まあ、同じような動画が紹介されていましたので、皆さんにも見ていただきます。まあ、赤外線カメラというのはですね、基本的には暗視カメラということになります。そして、明るい部分が黒く、そして黒い部分が白く映ります。まあ、このようにヘリコプターに搭載してですね、警察では犯人逮捕の、まあ、道具として使っているということですね。で、これが元の画像ですけども、白黒反転しますと、このようになります。つまり、これが本来の明暗ということになるわけですね。これが本来の光ということになります。で、ISS の UFO をもう一度見ていただきたいと思います。で、これが2014年3月22日に私が作った動画です。ウェールズの UFO が捉えるちょうど2年6ヶ月前ということになりますね。2年約6ヶ月前ということになります。これが ISS。この ISS の向かって右側、この丸で囲んだ部分に注意してください。ここにその UFO が現れてきます。注意深くご覧ください。ここですね。で、今から2年6ヶ月前には、これが、まあ、ほぼ本物というふうには断定しましたけども、しかし、まあ、偽物、いたずらの可能性も残ったと言いますか、あったわけですね。で、ここに映り込んでいる、まあ、UFO がですね、実は先ほどから紹介しています、UK のウェールズ、まあ、ブリストル海峡の上に現れた UFO の形とパーフェクトに一致します。それをこれから皆さんにご覧いただきますが、まずここで見ていただきたいことはですね、この ISS の右上ですね、このあたりに現れる UFO の形ですね。それに注意してください。で、この UFO の特徴はですね、まあ、ゆっくりと近づいてきて、パッと消えて、そして、その瞬間、ちょっと間を置いてですね、ほんの少し間を置いて、後方に、また下がる、引き下がるという点です。そしてもう一つは、全体に、ゆらゆらとした感じで、やはり、時計回りにゆっくり回転しているように見えるところです。まあ、そういったことも、目を凝らして見てくださればわかると思います。今、だんだん大きくなってきましたね。そして、瞬間消えますから注意してください。そして、次の瞬間に、後方に小さくなって、また現れます。今消えましたね。そして、後方に現れて、また近づいてきます。まあ、これは ISS の固定カメラですから、ブレはないものと思われます。で、明度を全体に上げてみますと、このような形が浮かび上がってきます。明度を上げてみました。
そしてここで、まあ、光の方向ですね。まあ、太陽光線がどちらから来ているかということも、まあ、続いて調べてみました。ともかくもこれがですね、ISS の近くに現れた謎の物体、繰り返します。今から2年6ヶ月ほど前に、この物体が現れました。まあ、明度を上げてみました。彩度はやや上げましたけども、あとコントラストを少し上げて、まあ、見やすくしました。それ以上の細工はしていません。これが ISS の、ISS で、まあ、固定カメラに捉えられた UFO ということになります。まあ、こういう形をしていたわけですね。やはり、辺縁部がギザギザしている。という点に注意してください。で、光の方向を、まあ、検証してみました。右下から左上に太陽光線が当たっているのがわかります。ISS の太陽光線もやはり右下から左上に当たっているのがわかります。影の方向でそれがわかります。つまり矛盾がないということですね。左がその UFO ということになります。光の方向が同じであることを、まあ、検証の一つとしてね、皆さんにお見せしました。そして、この物体が ISS に現れたというわけです。で、今から2年6ヶ月前には、これがですね、UFO、ほぼ UFO であるという判断をしましたけども、UFO であるという確実な判断ができないでいました。が、今回、ウェールズ上空に全く同じものが現れたということでですね、この2年6ヶ月前に現れた ISS の着に現れた UFO は本物であるということになります。右の方を白黒反転しています。これが元の明暗ということになるわけですね。赤外線カメラはちょうど、まあ、白黒が反転して、まあ、表示されるということです。で、元に戻したというわけです。で、この両者を比べてみてください。まあ、見た感じ同じとわかりますけども、念のために、ここが重要ですから、皆さん自身で確認してください。左は、ウェールズの警察ヘリが捉えた、あ、ごめんなさい、右の方はね、ウェールズの警察ヘリが捉えた UFO です。左が、ISS の近辺に現れた UFO です。ISS の固定カメラがそれを捉えました。つまり、右が本物であるならば、左も本物ということになります。これが証拠です。皆さんの、まあ、指紋と同じようにですね、犯行現場に残された指紋と同じように動かぬ証拠ということになります。皆さん自身で確認してください。この両者は本物であるということになります。右が本物ですから、左も本物ということになります。それ以外のことは考えられませんね。つまりこれが証拠ということになります。で、ISS の5つのタイプの UFO に話を戻します。2014年8月16日にこの動画を発表しました。で、先の、まあ、その、動画は2014年3月に発表した動画のものです。ですからまあ、この頃ですね、このような UFO が ISS の近辺に現れていたということです。2014年3月から、まあ、順に5つのタイプの UFO を拾ってみました。で、その都度こうして動画を作って発表してきたわけですけども、タイプ1、2014年の3月に作った動画の UFO と、今回、ウェールズの警察ヘリが捉えた UFO と同じだったということです。皆さん、これが証拠です。もう、こうなったらですね、NASA に自白を
あれなさをしてですね、自白に追い込むしかないと、私、林修氏は考えています。賛成の方は、どうぞ、高評価の方に一票を入れてください。Bye for now. Is Swiss Billy Meier a biggest liar or a truth teller? スイスのビリー・マイヤー、世紀の大嘘つきなのか、それとも真実の告白者なのか。今ご覧いただいている動画がですね、ビリー・マイヤーが撮影したとされる UFO です。多くの研究者がインチキと断じています。が、本当にそうでしょうか？今、ライトがつきますから注意してください。ライトがつきましたね。ここまで細工してあるということになります。そして、右の翼端の方でも小さなライトがつきます。ライトがつきましたね。このような細工がしてあるということになります。で、今度は、10分の1スローでご覧いただきます。ライトがつきますから注意してください。1970年代にですね、このようなインチキ動画を作って、ベリー・マイヤーは、世界を驚かせたということになります。ライトがつきましたね。はい。で、これが本当にインチキなのか、逆証明ということになるわけですよね。これがビリー・マイヤーの UFO です。で、検証してみますがですね、この今、ライトがついた部分に注意していただきたいと思います。この右上ですね、金色のライトがついています。で、それと大変よく似たものがですね、ブラックナイトと呼ばれている UFO のこの部分に見られます。同じように突起物があり、丸みを持った突起物があり、右下のブラックナイトの方は光ってこそいませんけども、形が大変よく似ているってことですよね。で、ブラックナイトは、このビリー・マイヤーの UFO よりもですね、ずっと後に、公開された写真ということになります。暴露された写真ということになります。で、もう一つのポイントはですね、これが今日のテーマになるわけですけども、これがビリー・マイヤーの UFO ですよね。で、このビリー・マイヤーの UFO の周辺部にですね、奇妙な突起物がある点に注意してください。なんて言いますか、ノコギリの歯のように出てますよね。で、これは何かってことなんですけども、この、ノコギリの歯のようなものを数えてみました。で、突起物に向かってですね、中心から線を引いてみます。で、分かっている部分だけで、右の方が4個あるわけですね。で、左の方も、4個と。で、黄色い線が、直径と言いますか、中心線になるわけです。ですから、それをですね、このように等分に分けてみますと、片側だけで10個から11個あることになります。で、両側では、21個ということになるわけですね。20個から22個ですから、21個ということになります。そしてですね、9月に、今年の2016年9月に入ってから、UK のウェールズでですね、UFO が目撃されます。この詳しい内容はこの後にその動画をつなげておきますから、ご覧ください。で、これが UK のウェールズで
まあ、目撃といいますか、赤外線カメラに撮られた UFO です。それにも奇妙な突起物がついています。でも、わかるところだけこうして線を引いて数えてみます。そうするとですね、まあ、これは偶然なのかもしれませんけども、やはり、片方に10個から11個。で、2倍して両方で21個という数字が出てきます。まあ、数が、まあ、これは、あくまでもですね、まあ、このような、まあ、ラフな数え方ですけども、まあ、片方に11個、10個から11個、両方で21個という数字が出てきました。まあ、ほぼ一致するということですね。プラスマイナス1から2の、誤差はあると思います。で、スイスのビリー・マイヤーは世紀の大嘘つきなのか、それとも真実の告白者ということになるかということです。まあ、その判断をなさるのは皆さんということになります。この動画の最後にアンケート用紙をつけておきますから、まあ、ぜひ回答してみてください。それでは続く動画をどうかご覧になってください。Bye!For now. Hot, invisible and flying into the wind UFO was captured by police helicopter in St. Athens, Wales withOnboard FLIR or infrared camera on September the 16th, 2016. 肉眼では見えない風に向かって飛ぶ UFO を UK のセントアテンの警察ヘリコプターが赤外線カメラで捉えました。2016年9月16日のことです。なんと、イギリスの警察ヘリが未確認の飛行物体と遭遇、その姿がカメラに収められたというのです。謎すぎる飛行物体に地元警察も頭を抱えていると、英紙、テレグラフやデイリーメールをはじめ複数の海外メディアが報じています。テレグラフによると、9月17日夜9時30分ごろ、NPAS、つまり英国国家航空警察局セントアテンの支部所属のヘリコプターがブリストル海峡上空300メートルを飛行していたところ、赤外線カメラに目視できない物体が映し出されたというのです。今ご覧いただいているのがその映像です。この事実が UFO の存在を証明する証拠となりました。いえ、この動画だけで私、林博士はその証拠と言っているのではありません。これから順にそれを説明します。20分だけどうか時間をください。その20分後にあなたもこう言うでしょう。この動画こそが UFO の存在を示す物的証拠であると。博士林、浜松シティ、ジャパン。こうした UFO の動画検証で最も重要な点は出どころがしっかりしているかどうかという点ですね。が、この動画は間違いありません。イギリスのセントアテンの警察ヘリが赤外線カメラで捉えた動画です。で、この動画をもとに検証を重ねてみますが、これは赤外線映像ですから白黒が反転しています。で、その動画のですね、出所をもう一度皆さんと一緒に確認してみたいと思います。これが NPAS のホームページです。英国家航空警察局ということになります。で、その中にですね、こうした記事が紹介されています。UFO の撮影に成功したというわけですね。で、その中に、まあ、このように書かれてますけども、この物体は何かということですね。
って、この物体についてこれから検証しています。これはまさしく UFO ということになるわけですね。未確認飛行物体ということになります。で、肉眼では見えなかったってことですね。午後9時過ぎですから、肉眼では見えなかったのは当然かと思われます。まあ、光を発していなかったということですね。が、赤外線カメラには映っていたということです。高度は177フィート。で、地元警察も頭を抱えていると。テレグラフやデイリーメールをはじめ、複数の海外メディアが報じている。まあ、出どころはこのようにしっかりしているということです。が、この程度で、先にも言いましたように、私、林浩がこれでもって UFO の証拠などというつもりは微塵もありません。まあ、しばらくお待ちください。で、この UFO について話を進める前に、検証してみます。まず、まあ、オリジナルの UFO 動画を見ていただきたいと思いますが、このように、まあ、飛行物体が飛んでいたわけですね。で、これをどう解釈するかですけども、まあ、皆さん自身で判断してみてください。これは何かということですね。そして、まあ、その、まあ、この記事によればですね、この UFO なる物体は風に向かって飛んでいたと、すなわち、まあ、ドローンや、あるいは気球のような、まあ、風船ではないということですね。まあ、そこが一つのポイントになるわけです。で、これは何かということですけども、ここだけでは断定はできないんですよね。ここだけではということは、この動画だけでこれが UFO であり、またこれでもってですね、UFO の存在を示す証拠とは言えないということです。まあ、ともかくもこのオリジナルのその動画を今皆さんにご覧いただいてますけども、まず皆さん自身の目で見て、まあ、皆さん自身で考えて判断していただくということですよね。風船だと思うならそれはそれで結構だし、ドローンだと思うならそれまた結構だということです。高度300メートルです。まあ、夜9時過ぎということになりますよね。で、日付がですね、記事によると17日になってますけども、下に動画撮影の記録がついでにこうってなってますか、タイトルのように出てますけども、それを見ると16日になっています。ですから私は9月16日とここで表記しました。で、この物体がですね、まあ、雲と同じようになって消えたり、あるいは現れたりしますが、角度によってこのように、まあ、円形に見えたり、あるいは、まあ、なってますか、三角形に見えたりするということですね。ここも一つの重要なポイントですから、しっかりと確認しておいてください。二つの輪がこう、なってますかね、リングがくっついているようにも見えます。で、先ほど言いましたように、これは白黒反転なんですよね。赤外線カメラで捉えますと、まあ、白黒が一般的には反転して、まあ、表示されるということです。ですから、まあ、白い部分が夜の景色であり、黒い部分が UFO ということになるわけです。で、肉眼では見えなかったという点で、まあ、光ってはいなかったということですね。ここですね。まあ、風に逆らって飛んでいるということです。で、これが何かということなんですけども、繰り返しますが、ここだけでは判断できないということです。まあ、しっかりここを皆さん確認しておいてください。ともかくもこれがオリジナルの、まあ、フッテージということになるわけです。で、まあ、ヘリコプターの赤外線カメラがこれを捉えていたということですね。で、これは何かということなんですけども、実は、後で言いますけども、これと同じものが別の場所で撮影されています。まあ、その前に今皆さんにこのように、イギリスとですね、ウェールズの上空に現れた UFO をご覧いただいています。で、ところどころにストップモーションを入れて検証してみます。まあ、こういう風に飛んでいたということですね。で、円形になったり、まあ、角度を変えることによって三角形っぽくなるということですね。で、ここでストップモーションをかけてみます。で、明度を上げたり、サイドはほとんどいじってませんけども、明度を上げたり、コントラストを上げたりしています。まあ、このような形が浮かび上がってくるということです。まあ、一見すると二つの
円で構成されているようにも見えます。注目をご覧ください。今度は別のシーンでストップモーションをかけてみます。この逆、また、なんて言いますか、三角形に見えるような部分ですね。なんとなくここ三角形にも見えるということです。まあ、角度が違ったということになるのでしょうか。これが後で、まあ、一つの重要なポイントとなります。まあ、角度によってね、まあ、円形に見えたり、あるいは三角形にも見えるということです。繰り返しになりますけども、赤外線カメラで捉えた映像というのは白黒が反転しているということです。これも一つの重要なポイントになります。まあ、このような形をしていたということですよね。まあ、カメラがしっかりと捉えていたということです。注目をご覧ください。で、まあ、全体としては、まあ、風に逆らってと言いますが、雲に逆らって飛んでいると。が、しかし、ゆらゆらしているのは、カメラの方のブレかもしれませんね。このあたりでそれがわかると思います。まあ、割と直進飛行をしているということになります。まあ、この角度から見ると、このように見えるということですね。で、またこの角度から見ると、今度は円形にも見えるということです。まあ、イギリスの警察ヘリコプターのいいところは、こうした画像をですね、まあ、堂々と発表していくってことですね。日本では考えられません。まあ、それはいいんですけどもね、いいってわけじゃありませんけども、まあ、日本は閉鎖主義の国ですからね。まあ、要するに、こうして見ますと、まあ、確かに円形の物体が飛んでいたことは事実です。まあ、これをですね、ヘリコプターであるとか、今問題になっているドローンであるか、ということになりますと、まあ、そこまでね、いわゆるま、ジグソーパズルのチップのコマを埋めろと言われましても、それはできないんですよね。が、林博士は、これを元にですね、UFO の存在をこれから証明します。じっくりとご覧になってくださいよ。まあ、要するにこれがストップモーションで止めた、その UFO の、形ということになります。これはピントが合わないときにあのように、まあ、ハレーションのような感じになるわけですね。で、これと同じものがですね、実は ISS で捉えられていました。それはあの、ずいぶん以前に発表し、それから9月24日にも発表させていただきました。で、この ISS の、まあ、固定カメラがですね、実はこのような UFO を捉えていました。756号でそれを発表させていただきました。2014年の3月22日です。まあ、今からもうね、2年半近く前ということになります。で、この ISS のですね、固定カメラが、まあ、右の上の方、右の中央あたり、ここですね、このあたりにその UFO が現れてきますから、注意深くご覧ください。で、これを発表した時にはですね、まあ、UFO とは断言できないと。というのは、いたずらの可能性もありますからね、この世界本当に多いです。あの、自らいたずらを作って、まあ、UFO と思い込んで、そして発表している人もいますから、注意が必要です。ともかくも、ここにそういった物体が現れてきます。注意深くご覧ください。まあ、見にくいですけども、ただぼんやりとなんとなく見えますよね。その、この丸い部分に注意してください。そしてその物体がですね、急に近づいたり遠ざかったりします。今のこの丸い部分あたりをしっかりとご覧くださいね。そこに、今、って言いますか、ウェールズの上空に現れて、そして赤外線カメラに撮られたのと同じ、全く同じ UFO がここに現れてきます。拡大しています。ここですね。そして全体にですね、ぼやぼやとして、ゆらゆらとして、そしてゆっくりと回転しているのがわかります。ここですね。それを注意深くご覧ください。
で、初めは小さいんですけども、だんだん近づいてきます。そして、注意深くご覧くださいね。ゆらゆらとしながら、まあ、ローテーションをしているということですね。ゆっくりと時計回りに回っているのがわかりますか？ゆらゆらとしながら、そして ISS に近づいてきました。そして回っていますね。まあ、これが何であるか。今から2年半前にはですね、まあ、断言はできませんでしたけども、というのは先ほど言いましたように、まあ、いたずらもありますからね。しかしこれは ISS の固定カメラが捉えた、まあ、UFO ということになるわけです。明度を上げていますと、このような形がくっきりと浮かんできます。拡大しています。この形なんですね。しっかりとご覧ください。この形なんですよ。これは赤外線カメラで捉えたものではないですから、元の光、色ということになります。明るくしています。これが ISS が捉えた UFO ということになります。もう一度、私の方でですね、拡大、そして明度を上げてみます。そうしますと、こういう、まあ、形が浮かび上がってくるというわけです。で、2年半前には、UFO とは断言できない。何かの、まあ、別のものかもしれないということで、まあ、一度はペンディングにしました。が、それと同じものがですね、今回、UK のウェールズの、セントアテンの、まあ、警察ヘリコプターが撮った赤外線カメラの映像の中に映っていたというわけです。これからそれを比較してみます。この輪郭がですね、ぼやぼやぼやとしている点に注意してください。で、光は、まあ、右下の方から当たっていると。これは、ISS の光の方向と一致しています。まあ、そうした検証もしてみたわけですね。で、まあ、ISS の方も右下の方から太陽の光が当たっていると。まあ、そういうことで、この UFO の受けている光とは矛盾がないということをこうして証明しました。左上がこれがその UFO です。光は右下から来ていますね。そしてそれが映り込んでいたということです。で、それをもう一度私の方で、まあ、明度を上げて確認していただきます。ここが重要ですからしっかりとご覧ください。円形が2つあって、そして輪郭がぼやぼやとしていますね。で、この形と、ウェールズに現れた UFO の UFO と比較していただきます。これが ISS が捉えた UFO の写真です。動画ですね。右が UK が捉えた UK で現れた UFO です。白黒が赤外線カメラですから反転しますから反転します。これが元の色ということになります。これが元の色ということなんですよ。色というか白黒になるわけですね。明度になるわけです。で、それを両者を比較してみます。もう見た感じでわかりますよね。全く同じなんです。全く同じなんですよ。まあ念のために皆さんに今このようにご覧いただいてますけども、この両者は全く同じだということです。輪郭がぼやぼやしている点も同じだという点に注意してください。で、ここにまあ、中心部のようなものがあるということですね。そして輪郭にですね、まあ、ぼやぼやと言いますか、右の方を見ていただくとわかりますが、ノコギリの刃のようにトゲトゲになっているのわかりますか？右の上の方に注意してください。右の上の方ですよ。輪郭がトゲトゲしく、トゲトゲってしかなんていうんですかね、ノコギリの刃のようになっているのがわかります。つまり、綺麗な円ではないということですね。それは左の ISS に現れた UFO もそうであると言えます。そのようですね。まあ輪郭がぼやぼやとしているのはそのためだということになります。まあこの両方とも本物か偽物かということになりますと、両方とも本物であるという、まあ論理的に考えればですね、まあことになります。いいですか？両方とも本物であるということになります。これが第一の証拠です。が、この程度では皆さんまだ満足なさらないと思いますね。実はこの事実がさらに重大な謎解きの事実へと繋がっていきます。先ほども言いましたように、このぼやぼやとしたところはですね、まあなんて言いますか、ノコギリの刃のようになってますね。
ここを注意深くご覧ください。ここを注意深くご覧ください。これがですね、今まで解けなかった謎を解いてくれました。皆さん、いいですか？この UFO なる物体の周囲がですね、ノコギリの歯のようになっています。ノコギの歯のようになっています。イコール、ビリー・マイヤーの UFO ということになります。ビリー・マイヤーの UFO をご覧ください。やはり、周囲がトゲトゲしく、ノコギリの歯のようになっています。これでビリー・マイヤーの UFO が本物であったという証拠になります。長い間疑われて、懐疑的な人はビリー・マイヤーの UFO を偽物である、偽物であるということを論じてきました。主張してきました。しかし、それから40年近くを経て、今、そのビリー・マイヤーのこの UFO が本物であったということが証明されたということになります。注意深くご覧ください、皆さん。これが証拠ですよ。ビリー・マイヤーの UFO が本物であったという証拠なんですよ。インチキだ、偽物だ、嘘つきだと言って罵倒してきた皆さん、反省してください、少しは。まあ、少し熱くなりましたけども、ビリー・マイヤーは悔しかったんでしょうね。悲しかったんでしょうね。いわゆる、まあ、なんて言いますか、嘘つきと罵倒されて、まあ、この世を去っていたわけですけどもね。まあ、このビリー・マイヤーの UFO の縁を見てください。この縁が、いわゆる ISS で撮られた UFO と、そして今回、ウェールズで撮られた UFO の縁と一致します。おそらく詳しく調べれば、その数も一致するはずです。下が、ビリー・マイヤーが別のところで撮った UFO の写真です。右上が、これが ISS が撮られた UFO です。そして右下が、今回、ウェールズで撮られた UFO です。で、比較してみてください。この4社は同じであるということがわかります。まあ、最後にもう一度、ウェールズ上空に現れた UFO の動画をご覧いただきます。少し熱くなりましたが、どうかお許しください。Bye for now! Thank you.
November 2016, North Sea. Amazing video from Danish fishermen filming huge UFO and light orb hovering over the sea and then slowly hiding in the clouds. Here are some other stories about UFOs over North Sea.2016年の11月、デンマークの漁夫によって驚くべき UFO の動画が撮影されています。その UFO は北海上空でホバリングしていた後、ゆっくりと上昇し雲の間に消えたといいます。広志林浜松リージャパン。北海あたりでは何やら大変なことが起きているようです。こんな報告も届いています。それを朗読します。今ご覧いただいている動画とは別に、2011年の3月、 RAF 英国空軍のトルネード戦闘機がやはり北海上空で UFO を目撃している。その乗組員によれば、 UFO が現れた時あまりにも驚いたので、その UFO をレーダーでロックすることができなかったという。乗組員は UK からドイツのラルブリッヒに向かって低いクラスの任務から帰ってくるところであった。その時彼らはオランダ空域の北海上空を飛んでいた。彼らが言うには、それまでに見たことがない UFO が、それは C-130 ハーキュリーズほどの大きさがあったが、何ら警告なしでそこに現れたという。書面による回答の中でパイロットはその事件について次のように語っている。私はレーダーでその UFO をロックしなかった。私もナビゲーターもあまりにも驚いていたので、そんなことは考えませんでした。事実、その UFO を見ている間、その UFO は飛行機の一方の側に視界から消えたので、そのためレーダーに映る範囲まで飛行機を操縦しなければなりませんでした。もっと興味深いことに、オランダ軍のレーダー基地に対して無線通信を繰り返したが、管制官はその UFO を見ることができないと主張していました。着陸した後、英国軍に派遣されていたオランダから来ていた関係者がオランダ軍とその事件について討論するため連絡を取りました。管制官が言うには、その空域でその時間にレーダーによるコンタクトは他になされなかったそうです。その時怯えたパイロットは、その UFO はそれまでに見た飛行機とは全く違うものに見えたと述べている。そのパイロットはその UFO について次のように表現している。つまり、その飛行物体はハーキュリーズほどの大きさがあったが、横幅が小さく、エンジンの排気部には明るい青いアフターバーナータイプの炎があった。そしてそれは密度は変化したが、ずっとそのままだったと。そのパイロットによれば、近くのラルブリッヒから飛んできた他の2機の RAF の戦闘機がその UFO と衝突しそうになったのだが、同時にその UFO を目撃しているという。これらの飛行機は我が軍のトルネードとともにその UFO と衝突しそうなほど接近したということです。つまり UFO は右側から、つまり UK の方角から猛烈な速度で降りてきたということになります。私たちはマッハ 0.8 で飛んでいましたが、その UFO は
私たちの飛行機より早かったということです。そのパイロットはこう続けた。それはロシアの衛星では絶対にありません。 100% 確信しています。それは大きな飛行機で、私はその光とエンジン部の細部を見ることができました。あんなものは見たことがありません。ではもう一度最初から動画を見ながら説明します。この動画は2014年9月14日ポーランド沖のバルチック海で撮られたものです。光る物体が海上に浮かんでいるのがわかります。でこれに対してこれは照明弾だという説も根強くありますが、照明弾でないことはですね、その光る物体から今こう矢印で示してましたようにですね、別の光る物体が落下していることからもわかります。まあ、空中にホバリングしているといった感じですね。でその前を人が歩いていきます。これは何かということですけども、いまだに謎のままです。また別の、まあ、光る物体が下に落ちていくといいますか、降りていくのが分かります。まあよくできた偽物かということにもなるわけですね。しかし高度はそれほどって言いますか、私が判断するところ高度は全く下げていないように思います。また一つこう離れていくような感じですね。で同じようなものがですね、2014年1月24日ブラジルで撮影されています。この物体がその物体ということになります。でこれに対してもですね、まあ偽物ではないかという説もありますが、共通点があります。この物体もですね、まあ、下の何て言ったらいいんでしょうかね、尾のような部分から小さな光る物体が下へ落ちていくのが分かります。下のその尾のような部分に注意してください。でこのまあ UFO ですよね、今落ちていきましたね。このようにこう先ほどのバルチック海で撮影された UFO と同じように、その下からですね、別の小さな物体が分離して離れていくのが分かります。このようにまあ共通点が見られるということですね。今度は全部下へ離しましたね。まあ、このように下へ物体を切り離したかのようにまあ落としていくというところで、共通点共通性が見られるということです。そしてこのブラジルで撮られたこの UFO についてですね、これとほぼ同じ形で表現されたクロップサークルが UK で見つかっています。左がそのクロップサークルです。1994年の7月15日に発見されています。そのコンセプトが大変よく似ているということです。これは私が発見したことではありません。相互を比べてみてください。まあ、大変よく似ているとよく、まあ、一般に言われています。左は果たして UFO を表現したものでしょうかということになります。つまりこうしてそれぞれの UFO はですね、それぞれの UFO と密接不可分につながっているということです。そしてその UFO はビリー・マイヤーの UFO ともつながっていました。続く動画をどうかご覧になってください。Is Swiss Billy Meier a biggest liar or a truth teller?
スイスのビリー・マイヤー、世紀の大嘘つきなのか、それとも真実の告白者なのか。今ご覧いただいている動画がですね、ビリー・マイヤーが撮影したとされる UFO です。多くの研究者がインチキと断じています。が本当にそうでしょうか。今ライトがつきますから注意してください。ライトがつきましたね。まあ、ここまで細工してあるということになります。そして右の翼端の方でも小さなライトがつきます。ライトがつきましたね。まあ、このような細工がしてあるということになります。で、今度は10分の1スローでご覧いただきます。ライトがつきますから注意してください。まあ、1970年代にですね、まあ、このようなインチキ動画を作って、ベリー・マイヤーは、まあ、世界を驚かせたということになります。ライトがつきましたね。はい。で、これが本当にインチキなのか、まあ、逆証明ということになるわけですよね。まあ、これがビリー・マイヤーの UFO です。で、検証してみますがですね、この今、ライトがついた部分に注意していただきたいと思います。この右上ですね、金色のライトがついています。で、それと大変よく似たものがですね、まあ、ブラックナイトと呼ばれている UFO のこの部分に見られます。同じように突起物があり、丸みを持った突起物があり、まあ、右下のブラックナイトの方は光ってこそいませんけども、形が大変よく似ているってことですよね。で、ブラックナイトは、まあ、このビリー・マイヤーの UFO よりもですね、ずっと後に、まあ、公開された写真ということになります。暴露された写真ということになります。で、もう一つのポイントはですね、まあ、これが今日のテーマになるわけですけども、これがビリー・マイヤーの UFO ですよね。で、このビリー・マイヤーの UFO の周辺部にですね、奇妙な突起物がある点に注意してください。まあ、なんて言いますか、ノコギリの歯のように出てますよね。で、これは何かってことなんですけども、この、まあ、ノコギリの歯のようなものを数えてみました。で、突起物に向かってですね、中心から線を引いてみます。で、まあ、分かっている部分だけで、まあ、右の方が4個あるわけですね。で、左の方も、まあ、4個と。で、黄色い線が、まあ、直径って言いますか、中心線になるわけです。ですから、まあ、それをですね、まあ、このように等分に分けてみますと、片側だけで10個から11個あることになります。で、両側では、21個ってことになるわけですね。まあ、20個から22個ですから、21個ってことになります。そしてですね、まあ、9月に、今年の2016年9月に入ってから、UK のウェールズでですね、UFO が目撃されます。この詳しい内容はこの後にその動画をつなげておきますからご覧ください。で、これが UK のウェールズで、まあ、目撃っていますか、赤外線カメラに撮られた UFO です。それにも奇妙な突起物がついています。で、まあ、わかるところだけこうして線を引いて数えてみます。そうするとですね、まあ、これは偶然なのかもしれませんけども、やはり、片方に10個から11個。で、2倍して両方で21個という数字が出てきます。まあ、数が、まあ、これは、あくまでもですね、まあ、このような、まあ、ラフな数え方ですけども、まあ、片方に11個、10個から11個、両方で21個という数字が出てきました。まあ、ほぼ一致するということですね。プラスマイナス1から2の、誤差はあると思います。で、スイスのビリー・マイヤーは世紀の大嘘つきなのか、それとも真実の告白者ということになるかということです。まあ、その判断をなさるのは皆さんということになります。この動画の最後にアンケート用紙をつけておきますから、まあ、ぜひ回答してみてください。それでは続く動画をどうかご覧になってください。
Bye for now. Hot, invisible and flying into the wind UFO was captured by police helicopter in St. Etienne's, Wales with onboard FLIR or infrared camera on September the 16th, 2016. 肉眼では見えない風に向かって飛ぶ UFO を UK の St. Etienne の警察ヘリコプターが赤外線カメラで捉えました。2016年9月16日のことです。なんと、イギリスの警察ヘリが未確認の飛行物体と遭遇、その姿がカメラに収められたというのです。謎すぎる飛行物体に地元警察も頭を抱えていると、英紙、テレグラフやデイリーメールをはじめ複数の海外メディアが報じています。テレグラフによると、9月17日夜9時30分ごろ、NPAS、つまり英国国家航空警察局セントアテンの支部所属のヘリコプターがブリストル海峡上空300メートルを飛行していたところ、赤外線カメラに目視できない物体が映し出されたというのです。今ご覧いただいているのがその映像です。この事実が UFO の存在を証明する証拠となりました。いえ、この動画だけで私林浩司はその証拠と言っているのではありません。これから順にそれを説明します。20分だけどうか時間をください。その20分後にあなたもこう言うでしょう。この動画こそが UFO の存在を示す物的証拠であると。広し林、浜松シティ、ジャパン。こうした UFO の動画検証で最も重要な点は出どころがしっかりしているかどうかという点ですね。が、この動画は間違いありません。イギリスのセントアテンの警察ヘリが赤外線カメラで捉えた動画です。で、この動画をもとに検証を重ねてみますが、これは赤外線映像ですから、白黒が反転しています。で、その動画のですね、出所をもう一度皆さんと一緒に確認してみたいと思います。これが NPAS のホームページです。英国家航空警察局ということになります。で、その中にですね、こうした記事が紹介されています。UFO の撮影に成功したというわけですね。で、その中に、まあ、このように書かれていますけども、この物体は何かということですね。で、この物体についてこれから検証しています。これはまさしく UFO ということになるわけですね。未確認飛行物体ということになります。で、肉眼では見えなかったってことですね。午後9時過ぎですから、肉眼では見えなかったのは当然かと思われます。まあ、光を発していなかったということですね。が、赤外線カメラには映っていたということです。高度は177フィート。で、地元警察も頭を抱えていると。テレグラフやデイリーメールをはじめ、複数の海外メディアが報じている。まあ、出所はこのようにしっかりしているということです。が、この程度で、先にも言いましたように、私、林浩司が、これでもって UFO の証拠などというつもりは、微塵もありません。まあ、しばらくお待ちください。で、この UFO について、話を進める前に、検証してみます。まず、まあ、オリジナルの UFO 動画を見ていただきたいと思いますが、このように、まあ、飛行物体が飛んでいたわけですね。で、これを、どう解釈するかですけども、まあ皆さん自身で判断してみてください。これは何かということですね。そして、まあ、この記事によればですね、この UFO なる物体は
風に向かって飛んでいたと、すなわち、まあ、ドローンや、あるいは気球のような、まあ、風船ではないということですね。まあ、そこが一つのポイントになるわけです。で、これは何かということですけども、ここだけでは断定はできないんですよね。ここだけではということは、この動画だけでこれが UFO であり、またこれでもってですね、UFO の存在を示す証拠とは言えないということです。まあ、ともかくもこのオリジナルのその動画を今皆さんにご覧いただいてますけども、まず皆さん自身の目で見て、まあ、皆さん自身で考えて判断していただくということですよね。風船だと思うならそれはそれで結構だし、ドローンだと思うならそれまた結構だということです。高度300メートルです。まあ、夜9時過ぎってことになりますよね。で、日付がですね、記事によると17日になってますけども、下に動画撮影の記録がついでにこうってなってますか、タイトルのように出てますけども、それを見ると16日になっています。ですから私は9月16日とここで表記しました。で、この物体がですね、まあ、雲と同じようになって消えたり、あるいは現れたりしますが、角度によってこのように、まあ、円形に見えたり、あるいは、まあ、なってますか、三角形に見えたりするということですね。ここも一つの重要なポイントですから、しっかりと確認しておいてください。二つの輪がこう、なってますかね、リングがくっついているようにも見えます。で、先ほど言いましたように、これは白黒反転なんですよね。赤外線カメラで捉えますと、まあ、白黒が一般的には反転して、まあ、表示されるということです。ですから、まあ、白い部分が夜の景色であり、黒い部分が UFO ということになるわけです。で、肉眼では見えなかったという点で、まあ、光ってはいなかったということですね。ここですね。まあ、風に逆らって飛んでいるということです。で、これが何かということなんですけども、繰り返しますが、ここだけでは判断できないということです。まあ、しっかりここを皆さん確認しておいてください。ともかくもこれがオリジナルの、まあ、フッテージということになるわけです。で、まあ、ヘリコプターの赤外線カメラがこれを捉えていたということですね。で、これは何かということなんですけども、実は、後で言いますけども、これと同じものが別の場所で撮影されています。まあ、その前に今皆さんにこのように、イギリスとですね、ウェールズの上空に現れた UFO をご覧いただいています。で、ところどころにストップモーションを入れて検証してみます。まあ、こういうふうに飛んでいたということですね。で、円形になったり、まあ、角度を変えることによって三角形っぽくなるということですね。で、ここでストップモーションをかけてみます。で、明度を上げたり、サイドはほとんどいじってませんけども、明度を上げたり、コントラストを上げたりしています。まあ、このような形が浮かび上がってくるということです。まあ、一見すると二つの円で構成されているようにも見えます。注目をご覧ください。今度は別のシーンでストップモーションをかけてみます。この逆、また、なんて言いますか、三角形に見えるような部分ですね。なんとなくここ三角形にも見えるということです。まあ、角度が違ったということになるのでしょうか。これが後で、まあ、一つの重要なポイントとなります。まあ、角度によってね、まあ、円形に見えたり、あるいは三角形にも見えるということです。繰り返しになりますけども、赤外線カメラで捉えた映像というのは、白黒が反転しているということです。これも一つの重要なポイントになります。まあ、このような形をしていたということですよね。まあ、カメラがしっかりと捉えていたということです。注目をご覧ください。で、まあ、全体としては、まあ、風に逆らってといいますか、雲に逆らって飛んでいると。が、しかし、ゆらゆらしているのは、カメラの方のブレーカーかもしれませんね。このあたりでそれがわかると思います。
まあ、割と直進飛行をしているということになります。まあ、この角度から見ると、このように見えるということですね。で、またこの角度から見ると、今度は円形にも見えるということです。まあ、イギリスの警察ヘリコプターのいいところは、こうした画像をですね、まあ、堂々と発表していくってことですね。日本では考えられません。まあ、それはいいんですけどもね。いいってわけじゃありませんけども、まあ、日本は閉鎖主義の国ですからね。まあ、要するに、こうして見ますと、まあ、確かに円形の物体が飛んでいたことは事実です。まあ、これをですね、ヘリコプターであるとか、今、問題になっているドローンであるか、ということになりますと、まあ、そこまでね、いわゆるまあジグソーパズルのチップの駒を埋めろと言われましても、それはできないんですよね。が、林博士は、これを元にですね、UFO の存在をこれから証明します。じっくりとご覧になってくださいよ。まあ、要するにこれがストップモーションで止めた、その UFO の、形ということになります。これはピントが合わないときにあのように、まあ、ハレーションのような感じになるわけですね。で、これと同じものがですね、実は ISS で捉えられていました。それはあの、随分以前に発表し、それから9月24日にも発表させていただきました。で、この ISS の、まあ、固定カメラがですね、実はこのような UFO を捉えていました。756号でそれを発表させていただきました。2014年の3月22日です。まあ、今からもうね、2年半近く前ということになります。で、この ISS のですね、固定カメラが、まあ、右の上の方、右の中央あたり、ここですね、このあたりにその UFO が現れてきますから、注意深くご覧ください。で、これを発表したときにはですね、まあ、UFO とは断言できないと。というのは、いたずらの可能性もありますからね、この世界本当に多いです。あの、自らいたずらを作って、まあ、UFO と思い込んで、そして発表している人もいますから、注意が必要です。ともかくも、ここにそういった物体が現れてきます。注意深くご覧ください。まあ、見にくいですけども、ただぼんやりとなんとなく見えますよね。その、この丸い部分に注意してください。そしてその物体がですね、急に近づいたり遠ざかったりします。今のこの丸い部分あたりをしっかりとご覧くださいね。そこに、今、って言いますか、ウェールズの上空に現れて、そして赤外線カメラに撮られたのと同じ、全く同じ UFO がここに現れてきます。拡大しています。ここですね。そして全体にですね、ぼやぼやとして、ゆらゆらとして、そしてゆっくりと回転しているのがわかります。ここですね。それを注意深くご覧ください。で、初めは小さいんですけども、だんだん近づいていきます。そして、注意深くご覧くださいね。ゆらゆらとしながら、まあ、ローテーションをしているということですね。ゆっくりと時計回りに回っているのがわかりますか？ゆらゆらとしながら、そして ISS に近づいてきました。そして、回っていますね。まあ、これが何であるか。今から2年半。前にはですね、まあ、断言はできませんでしたけども、というのは先ほど言いましたように、まあ、いたずらもありますからね。しかしこれは ISS の固定カメラが捉えた、まあ、UFO ということになるわけです。明度を上げていますと、このような形がくっきりと浮かんできます。拡大しています。この形なんですね。しっかりとご覧ください。この形なんですよ。これは赤外線カメラで捉えたものではないですから、元の光、色ということになります。明るくしています。これが ISS が捉えた UFO ということになります。もう一度、私の方でですね、拡大、そして明度を上げてみます。そうしますと、こういう、まあ、
形が浮かび上がってくるというわけです。で、2年半前には、UFO とは断言できない。何かの、まあ、別のものかもしれないということで、まあ、一度はペンディングにしました。それと同じものがですね、今回、UK のウェールズの、セントアテンの、まあ、警察ヘリコプターが撮った世間線カメラの映像の中に映っていたというわけです。これからそれを比較してみます。この輪郭がですね、ぼやぼやぼやとしている点に注意してください。で、光は、まあ、右下の方から当たっていると。これは、ISS の光の方向と一致しています。まあ、そうした検証もしてみたわけですね。で、まあ、IS の方も右下の方から太陽の光が当たっていると。まあ、そういうことで、この UFO の受けている光とは矛盾がないということを、こうして証明しました。左上がこれがその UFO です。光は右下から来ていますね。そして、それが映り込んでいたということです。で、それをもう一度、私の方で、まあ、明度を上げて確認していただきます。ここが重要ですから、しっかりとご覧ください。円形が2つあって、そして輪郭がぼやぼやとしていますね。で、この形と、ウェールズに現れた UFO の UFO と比較していただきます。これが ISS が捉えた UFO の写真です。動画ですね。右が UK が撮られた、UK で現れた UFO です。白黒が赤外線カメラですから反転しますから反転します。これが元の色ということになります。これが元の色ということなんですよ。色というか白黒になるわけですね。明度になるわけです。で、それを両者を比較してみます。もう見た感じでわかりますよね。全く同じなんです。全く同じなんですよ。まあ念のために皆さんに今このようにご覧いただいてますけども、この両者は全く同じだということです。輪郭がぼやぼやしている点も同じだという点に注意してください。で、ここにまあ、中心部のようなものがあるということですね。そして輪郭にですね、まあ、ぼやぼやと言いますか、右の方を見ていただくとわかりますが、ノコギリの刃のようにトゲトゲになっているのわかりますか？右の上の方に注意してください。右の上の方ですよ。輪郭がトゲトゲしく、トゲトゲってしかなんていうんですかね、ノコギリの刃のようになっているのがわかります。つまり、綺麗な円ではないということですね。それは、左の ISS に現れた UFO もそうであると言えます。そのようですね。まあ、輪郭がぼやぼやとしているのは、そのためだということになります。まあ、この両方とも、本物か偽物かということになりますと、両方とも本物であるという、まあ、論理的に考えればですね、まあ、ことになります。いいですか？両方とも本物であるということになります。これが第一の証拠です。が、この程度では皆さんまだ満足なさらないと思いますね。実は、この事実がさらに重大な謎解きの事実へと繋がっていきます。先ほども言いましたように、このぼやぼやとしたところはですね、まあ、なんて言いますか、ノコギリの刃のようになってますね。ここを注意深くご覧ください。ここを注意深くご覧ください。これがですね、今まで解けなかった謎を解いてくれました。皆さん、いいですか？この UFO なる物体の周囲がですね、ノコギリの刃のようになっています。ノコギリの刃のようになっています。イコール、ビリー・マイヤーの UFO ということになります。ビリー・マイヤーの UFO をご覧ください。やはり、周囲がトゲトゲしく、ノコギリの刃のようになっています。これでビリー・マイヤーの UFO が本物であったという証拠になります。長い間疑われて、懐疑的な人はビリー・マイヤーの UFO を偽物である偽物であるということを論じてきました。主張してきました。しかし、それから40年近くを経て今、そのビリー・マイヤーのこの UFO が本物であったということが証明されたということになります。注意深くご覧ください、皆さん。これが証拠ですよ。ビリー・マイヤーの UFO が本物であったという証拠なんですよ。インチキだ、偽物だ、嘘つきだと言って罵倒してきた皆さん、反省してください、少しは。まあ、少し熱くなりましたけども、ビリー・マイヤーは悔しかったんでしょうね。悲しかったんでしょうね。
いわゆるまあ、なんて言いますか、嘘つきと罵倒されて、まあ、この世を去っていたわけですけどもね。まあ、このビリー・マイヤーの UFO の縁を見てください。この縁が、いわゆる ISS で撮られた UFO と、そして今回、ウェールズで撮られた UFO の縁と一致します。おそらく詳しく調べれば、その数も一致するはずです。下が、ビリー・マイヤーが別のところで撮った UFO の写真です。右上が、これが ISS が撮られた UFO です。そして右下が、今回、ウェールズで撮られた UFO です。で、比較してみてください。この4社は同じであるということがわかります。まあ、最後にもう一度、ウェールズ上空に現れた UFO の動画をご覧いただきます。少し熱くなりましたが、どうかお許しください。Bye for now! Buddha teaches us as follows. Three things cannot be long hidden,
the sun, the moon, and the truth. And now we say, the truth is just out there. ブッダはこう説いています。この世界にはいつまでも隠しておけないものが三つある。太陽と月と、そして真実と。だから私たちは今こう言うのです。真実はそこにあると。広し林、浜松市、ジャパン。心の常識。魚は陸に上がらないよね。鳥は水の中に入らないよね。そんなことをすれば死んでしまうこと、みんな知っているからね。そういうのを常識って言うんだよ。みんなもね、自分の心に静かに耳を傾けてみてごらん。きっとその常識の声が聞こえてくるよ。してはいけないこと、しなければならないこと、それを教えてくれるよ。他の人への優しさや思いやりは心地よい響きがするだろう。他の人を裏切ったりいじめたりすることは嫌な響きがするだろう。人を悪く言うのも嫌だね。みんなの心はもうそれを知っているんだよ。あとはね、その常識に従えばいい。だってね、人間はね、その常識のおかげで何十万年もの間生きてきたんだもの。これからもね、その常識に従えばね、みんな仲良く生きられるよ。わかったかな？そういう自分自身の常識をもっともっと磨いて、それを大切にしようね。